はい、どうぞ、こちら、ゆずこです。それでは今回なんですけども、ポンタ新サービス、au ポンタポータル開始、ポンタポイントの獲得実績や、レベルでお得な特典がもらえますということで、今回はポンタポイントですね。この動画では少し前に噂がされていた、ポンタポイントの新サービス、au ポンタポータルについてお伝えします。今からお伝えするこのサービスは、基本的には誰でも使うことができるサービスとなっておりますので、普段からね、au ペイを使っている方ですとか、ポンタポイントを貯めている方は、ぜひ参考にしていただければな、と思います。それでは、行ってみましょう。今からお伝えするこの au ポンタポータルというサービスなんですけども、過去動画のこちらでねある程度触れてはいるんですが、もともと7月の5日から始まる予定ではあったんですけども、ちょっとプレスリリースの方で延期が発表されていまして、やっと本日もね7月の12日から本格的にサービスが始まったということでございます。で、本題に入る前に少しだけおさらいをしましょう。こちら、貯まったポイントやお得情報をまとめて表示、 au ポンタポータル開始ということで、前はなかったんですけども、ここにねプレスリリースのところに延期っていう風に追加されてるんですよね。もともとね6月の2日にね発表がされておりまして、7月の4日に延期ということで発表がされておりました。で、このサービスっていうのはこのポンタポータルっていうサービスを使って、実際にどれぐらいポイントが獲得されたのかとか、どんなところでポンタポイントを貯めたりすることができたりとか、使うことができたりとか、そしてポイントを貯めれば貯めるほど、まあ、お得なね特典がもらえますよっていうことで、前の動画で少し触れさせていただきました。で、そのサービスっていうのが本日の7月12日から始まったということで、まあ、少しこのページ紹介できればと思うんですが、ポイントを貯めるほどポンタがね変身してったりですとか、あとはなんと全員がもらえる福引き特典ありがとうギフトというね、ちょっとしたくじみたいな特典もあったりとか、で、そして頑張ったボーナスっていうのもね、レベル4とレベル5のお客様はもらうことができると。これ後ほどね、僕も実践するのでそちらを見てください。で、その今出てきたレベルについてなんですけども、その3ヶ月間のポイント加算の累計数を集計されるということで、例えばこの6月から9月までの間、そうすることによってレベルがね、判定されると。で、レベル1からレベル5まであるんですけども、これですね、正直 au ユーザーだけの特権かなと思ったんですけども、これ動画の後半でお伝えするんですが、条件を満たすことで、おそらくね誰でもこのレベル5まで目指すことができるんで、結構ねこのやり方は熱いかと思いますので、そちらもね楽しみにしてください。で、他にもねこういったポンタクエストっていうサービスであったりとか、まあこれ今年の12月からになるんですけども、5がつく日5、15、25とポンタの日8っていうのが au ペイでの決済するときにお得になりますよということで、これは au の携帯電話の回線持ってる方、そして UQ モバイル持ってる方であればこれだけねお得になりますということで、ここまでが以前ね動画で紹介させていただいた内容でございます。では、お待たせしました、こちらの au ポンタポータルなんですけども、アクセス方法めちゃくちゃ簡単で、こちら au ペイのアプリからですね、この真ん中のポンタというところのタブがあるので、ここをタップします。そして画面を進むと、今回の au ポンタポータルの画面が出てくるんですが、これどんどん次へ進んでって画面を進めると、今回のこの au ポンタポータルの画面に到達します。ご覧のようにですね、お知らせとか au ポンタレベルを確認するとか、僕が持ってるポンタポイントとか、ポンタポイントの au ペイマーケット限定のねポンタも出てきたりします。で、気になるね僕の今現在のまあレベルなんですけども、この au のポンタレベルを確認するというところをですねタップすると、今現在僕の場合今月の au ポンタレベルとしてレベル4のプリンスポンタというレベルになっております。画面を下に下がると、衣装を手に入れてレベルアップジェットコースターでスリル満点、累計加算ポイント数が5508ポイントということで、これが僕のね2022年の4月から6月のまあ累計数ということなんですが、まあ惜しくもね6000ポイントにちょっと到達しなかったので、ちょっと悔しかったんですけども、あと少しでねちょっと到達するという感じですね。で、次にレベルが確認できますと、もう一回ですねこの au ポンタレベル確認するから入ると、こういったページに切り替わります。レベル4プリンスポンタということで、先ほどお伝えしたまあ今回のお得な特典として、今月もあなたへの感謝の気持ちですということで、ありがとうギフトというサービスと頑張ったボーナスっていうサービスですね、それぞれここをタップすることでちょっとしたお得な特典をゲットすることができます。まずここのありがとうギフトをタップしてみましょうか。そうするとですね、こういったありがとうギフト、毎月3日に感謝を込めたギフトが届くということで、中身は開けてからのお楽しみということですね。で、画面を下に下がると、ここギフトを選ぶというところがあるので、これをタップするとこんな感じにギフトを3つ選択することができるので、今回は僕が一番右というところですね、タップするとじゃんということで、電子書籍 au ブックパス300円オフクーポンがゲットできたということでございます。ちなみにこのありがとうギフトでもらえる特典としたらですね、まずはこの au ペイマーケットのクーポン300円分、日用品とかグルメからファッション、インテリア、家電まで揃う au ペイマーケット1000以上のお買い物でね使うことができる300円オフのクーポンとか、あとは au ペイのクーポン100円分ということで、コンビニとかで使える101円以上のお買い物で使える100円オフのクーポン、
こちら A のブックパスは今僕が手に入れたクーポンですね。で、あとはデリバリーサービスのメニューですね。メニューのクーポンが500円分、1500円以上のお買い物で使える500円分のクーポン。他にもポントポイントもらえるみたいですね。1ポイントから777ポイントっていうね。1ポイント、7ポイント、10、20、100で777。まあこれらのどれかがもらえたり。あとはポンタの壁紙ということで激アツですね。で、今僕がゲットしたのはこのありがとうギフトという特典なんですけども、今度はこの頑張ったボーナスっていうね、この特典もちょっとやってみたいと思うんですが、今月の頑張ったボーナス獲得した特典はお知らせの特典一覧で確認できますということで、この画面を開いたらもうプレゼント準備中って出てきまして、そのまま画面を待つと確認するっていうのが出てきます。で、これをタップしたら、じゃんということで、レベル4の方限定 AU クーポンの100円分ということで、有効期限がだいたい1ヶ月とちょっとぐらいですね。AU Pay のコード支払いで利用できるクーポンです。コンビニなどの対象店舗で101円以上のお買い物で使うことができるということで、使える場所として僕のクーポンはローソンとセブンイレブンのこの2店舗で使えるということでございます。で、今お伝えしたこの頑張ったボーナスの獲得条件として、毎月の au のポンタレベルがレベル4かもしくはレベル5になると、毎月3日に頑張ったボーナスとして特典がもらえるということですんで、僕はねギリギリレベル4だったんですけども、おそらく視聴者さんの中でもかなりの方がねレベル5になっている方もいらっしゃるかと思いますんで、まあ僕よりいい特典がもらえてるかどうかちょっとわかんないんですが、今みたいな方法でねちょっとくじを引いてみていただければと思います。で、今開いてるこのページなんですけども、僕はね今回ちょっと午前中ぐらいに auPay のアプリからアクセスをしたんですけども、ちょっとねいろいろ検索すると、まあ、専用の URL でねブラウザから確認することもできまして、ただ実際に auPay アプリからアクセスできない方はですね、その方法も試していただければと思うんですが、それがこちらの画面でございます。もう実はね先ほどからブラウザの画面をね使ってはいたんですけども、ちょっと画面が広いので結構わかりやすいですね。ちょっとねトップページに戻りまして、僕のポイントの獲得実績とかもねここでクリックすると見ることができるんですが、こんな感じにね僕のが持ってるポンタポイントが出てきて、この実績グラフというところですねクリックすると、こういった加算されてるポイントの獲得数がまあ出てきます。ちょっとね2月がちょっとバグってるんですが、7月が1815とか6月3700、5月1800って感じで、その内訳っていうのがこの画面下に下がると、こういったポイントの内訳どんな風に獲得してるのかっていうのがこんな感じに出てきます。例えば僕7月の場合なんですけども、au Pay を使って9ポイントで、あと au サービスの1689ポイントっていうのはその他の au サービス利用ということで、au 自分銀行の自分プラスの特典の毎月1680ポイントですかね、これを獲得してるのでこのポイントが入ってると、あとはちょこちょこ使ってるんでそういったポイントでゲットできてると。で、おそらくねちょっと気になってる方いらっしゃると思うんですが、この 2月のね6万ポイントっていうのが、まあお気づきの方わかると思うんですけども、2022年の2月これですね。ちょっと画面を下に下がるとここですね、 au サービス以外の項目ということで、まあ僕がね頑張ったポイントサイトで貯めたポイントをねまとめて交換した時期だったんで、たまたまこのポイントが入ってるということでございます。で、ちょっとまだわかんないんですけども、このポイントサイトで交換したポイントがこの判定に入ってくるかどうかっていうのはちょっとわかんないんですが、おそらくこの感じだといけそうな感じはしそうですよね。ちょっとこれはね検証が必要となってくるんですけども、まあ無理にポイントサイトから交換する必要もないので、おそらくいけるかなと思います。もしねこの3ヶ月間の間にポイントサイトで交換された方がいらっしゃれば、判定に入ってましたよみたいなアドバイスのコメントがあればぜひお待ちしております。他にもこのページの加算予定ポイント107ポイントっていうところをクリックすると、まあ、こんな感じにですね僕の加算予定ポイントとしてマクドナルドの57ポイントこれなんだったっけな、モバイルオーダーかなんかかな、あとは au Pay カードの50ポイントとか、これ最近のあれですねキャンペーンに参加したやつですかね、あとは今現在も多分キャンペーン開催されてるポイント運用とかですね、これも直接アクセスすることができます。画面を下に下がると、今お伝えしているこの au のポンタポータルのね使い方ガイドもここからクリックすれば、こういった感じにいわゆる説明書的なね画面も出てきますんで、このサービス一体どういったサービスっていう風に気になる方はここもね熟読していただければと思います。で、今現時点で僕の今月の au のポンタレベルとしてレベル4のプリンスポンタということではあるんですが、このレベルアップとしてレベル5の条件っていうのが6000と1ポイント以上というのが3ヶ月間の累計加算ポイント数としてまあ必要とはなってくるんですけども、まあ今回ですねこの件にちょっとツイッターでツイートしたらですね、まあ、いろんなインフルエンサーの方のねツイートを参考にしまして、このレベル5になる、まあ、近道として、まあ、こういった方法がありますよということで紹介されてたので、まあ、ちょっとね、僕も参考にさせていただいたんですが、そのやり方っていうのが、まず au 自分銀行の自分プラスの特典があると思うんですが、条件をクリアすることによって、毎月ね、だいたい1680ポイントまでゲットすることができます。まあ、僕もね、すでに付与されてる特典ではあるんですが、ちなみにそのやり方については過去動画のこちらで解説してますんで、まだ見られてない方は見ていただければと思います。で、これに加えてですね、au 株コム証券のクレジットカード積み立て、このサービスですね、
結構利用されている方もいらっしゃると思います。このサービス使うことによって基本的には 1% 還元なんで、毎月上限の5万円まで積み立てすることによって500ポンタポイントまでゲットすることができます。ちなみにこのクレカ積み立てについては過去動画で解説してるんで、こちらも見ていただければと思います。なのでまあ、この時点でこの2つのサービスをフル活用することによって毎月合計で2180ポンタポイントまで獲得することができます。それをですね、3ヶ月間クリアすることによって毎月ね、6540ポンタポイントまでゲットすることができるんで、先ほどお伝えしたこの au ポンタレベルのポンタポイント数として、このレベル5をですねクリアすることができちゃうんですよね。なのでまあこの2つをする手間はちょっと増えるっちゃ増えるんですけども、正直この自分プラスの1680ポイントももう毎月のポイ活ルーティンとすればめちゃくちゃ簡単なので、個人的には結構楽しくやっちゃってるんですよね。で、au カブコム証券なんですけども、僕もねちょっと一悶着あって一時期ちょっと設定ができなかったんですが、やっとね今月設定ができたので、うまくねこれ確か9月ぐらいから僕の場合積み立てが始まるんで、やっとちょっと取り組むことができるんですが、まあうまくこれをね活用すればこのレベル5をね夢じゃないかなと思いますんで、まだ取り組まれてない方はですね、このタイミングで取り組んでみても面白いんじゃないかなと思います。ではですね、今日お伝えしたことをまとめていきましょう。まずは7月の12日より au のポンタポータルというサービスが開始しまして、ポイントの獲得実績ですとかちょっとしたねお得な特典があったりします。で、3ヶ月間のポンタポイント加算の累計数を集計されてレベルが判定されるんで、まあご自身がレベル何であったかどうかっていうのを確認してみてください。で、お得な特典としてありがとうギフトというサービスだったりとか、頑張ったボーナスっていうのが毎月3日にね参加することができまして、クーポンですとかポイントを獲得することができます。で、先ほどもお伝えしたようにレベル5までの近道としましては、 au 自分銀行と au カブコム証券のサービスをフル活用して毎月2180ポンタポイントをゲットするかける3ヶ月すれば、もう自動的にねレベル5に到達することができると思いますんで、今みたいな方法も参考にしていただければと思います。ちなみに補足なんですけども、今日ね僕がちょっとツイッターでツイートした時に、 au ペイアプリから au のポンタポータルのサービスにアクセスしようとしたらですね、うまくページにたどり着けないということで、僕が撮影してる7月の12日13時時点ではまだちょっとアクセスができないっぽいんですよね。なのでそのことからですね、今回獲得したクーポンが au ペイでセットできないっていう風なお声もちらほらといただいたので、ちょっとこの部分については時間を置いて試していただくことをお勧めします。で、 au のポンタポータルのサービスにアクセスするためには、先ほどね僕がお伝えした専用の URL も概要欄貼っておきますんで、そちらからねアクセスも試してみてください。まあそんなこんなで今回は au ペイ、そしてポンタポイントの新たなサービス au ポンタポータルのサービスについて簡単ではありましたけどもお伝えさせていただきました。まあ今回ねこのサービスは本当いつ始まるのかなっていう風に延期がされて、ちょっとドキドキワクワクしてたとこではあったので、やっとねちょっと始まって安心したなっていうとこでは個人的に思ってるとこではあります。まだ僕自身もこのサービスねちょっと使い始めて、まだ見落としてるところもあったりするかもしれないので、他にもこういったサービスありましたよとか、この部分が良かったですよっていうところがあればぜひコメントいただければと思いますのと、あとねぜひご自身がレベル何であったかとか、どんな特典をゲットしたのかとか、そこもねコメントでいただけると僕もねテンション上がりますんで、遠慮なくコメント欄活用していただければと思います。そして先ほど紹介した今回のこのサービスの専用のアクセスする URL ですとか、動画内で紹介した過去動画の URL も概要欄貼っておきますんで、またこちらも気になる方いらっしゃればチェックしていただければなと思います。ということで本日の動画は以上です。ご視聴どうもありがとうございました。